ロッテはドラフト後から戦力外通告を行っているが、その一人に高卒4年目の古谷拓郎投手、習志野高出身の名前があった。古谷は18年の千葉県を代表する好投手として活躍。完成度の高い投球フォームから繰り出す140キロ前半の直球にカーブ、スライダーを器用に投げ分ける投球が光った。18年のドラフトではロッテから6位指名を受け、プロ2年目では2試合登板を経験した。速球はコンスタントに140キロ後半をマークするようになり、かなり成長が見えた。ただ、これほどの素質を持った投手も技術的なバランスを崩してしまうとなかなか取り戻せないのか、今シーズンもファームで3試合登板に終わった。果たして現役続行となるのか。